はい、ということで、はい、ゆうさくんが終わって、ゆうさくんが終わって、佐々木くんのターンですね。どう？やかましいわ。俺あのデュエマ派だったから。長野はデュエマですよ。では続いてということで、まあさっきちょっとストリートに、ね、寄った感じだったので。まあ、ちょっと佐々木君は切れ目が好きということで、ちょっと僕も切れ目のやつ、ちょっとちょっとそっちの領域に入る、うん、これこっちの領域に入ってくるんで、ちょっとかましたろうかなと思っております。先にどっち行きますか。先にじゃあさっき僕から言ったんで、加藤さん、加藤よろしいですか。じゃあ加藤さんからお願いします。加藤ターン。ピーなんかニットもうね、ずっと気になってた。ずっとこれやな、このさ球審のニットね、やっぱね、かわいい。ちょっとね、選んでもらおうかなと思う、今回あの視聴者の佐々木くんに、はい、こっちで綺麗に寄せるか、はい、普通に欲しいなと思うね。ベルリンのプルオーバーのフリス、これめっちゃ可愛くない？普通に俺欲しい。どっちにしますか？こっちで行ってみようかなと。じゃあ行こう。はい、お願いします。もうね、なんかこれ結構やっぱさ、フリースってさ、もうだいぶカジュアルなやっぱりアイテムになるから、ちょっとパンツはやっぱね、綺麗に落としていきたいなっていう感じがする。柄をあんまり着ないということで、なんか柄物を入れるのってどこが最初入りやすいのかと思ったら、これパンツだと思うんだよね。なんか、うん、ちょうど程よくいいのかな。ガラシャツって結構さ、やっぱりさ、いろんな人も着てるしさ、ちょっと被るのもあれだなとかって思ってる方もいるから、今回このガンクラブのフリースがね、かなりね、あのスポーティーなアイテムになるから、パンツはあえてこのレトロクラシカルな、ちょっと70年代のヨーロッパっぽい合わせ方にしようかなと思って。で、上は俺普通に今日着てるバーバリーのこのブラックレベルの、これでいいと思う。あのエルヴィンのフリーちょっと欲しいな。サイズ、ま、俺サイズだわ絶対、あれ XL だ。ちょっと俺撮影終わったら買うわ。出た。皆さん気づきましたか、今日のオープニングで小木さんと僕今日はあの榊のスタジオ。あ、触れるのはこれが榊です。僕は今の拝み合わせっていう感じで止めてるんですけど、だってこれはね、全部ね、取り外しができてね、いろいろね、カスタムもできて、で俺のはね、全部あの何ですか、ザーボを貼ってます。キモいですね。キモいですね。古着屋ってさ、それぞれの店でさ、こう買い付けしてる人が全然、例えば同じ人がやってるとこだと結構似てたりするんだけど、こうやっぱ違う人が買い付けしてるとさ、置いてるアイテム、ブランド、サイズ感とか柄とか色使いとかも全然違うから、やっぱりね、面白い。本当になんか定番って言われてる、今値段が上がってるもの、高騰してるもの、いろんな人が欲しい、本当になんか定番のものっていうのはどこも置いてあるけど、それ以外のいわゆる普通の古着っていうものは、やっぱりそのオーナーの買い付けの人の癖が出るから、いろんな古着屋を回って自分が好きなアイテムを探すっていうのを一日使ってね、やるのは最近できてないんだけど俺も、うん、やっぱホワイトヘッド行っちゃったりとかワーツ行っちゃったりするんで、ちょっとね、久々になんか高円寺やっぱ帰ってきて回りたくなったなっていう感じですかね。以上、カツオの中間報告でした。はい、ということでカツオの恒例のパターンになるんですけれども、まあコートはもう自前のバーバリーのブラックレベルのものを着てさ、これが一番合わせやすい形で、エリンドがね、ちょっとね、これね、結構ルーズだから、ワンチャン中にもう1枚タートルかませるとか、シャツかませるとかも全然できそう。雰囲気にはやっぱちょっとハイネック系のなんかユニクロの、俺も今着てるけど、このハイネック系のこのハイネックのミスやねんを入れるともうありなのかなっていう感じかな。この首元がいてるちょっとね、めっちゃいいよね、めっちゃ良くない、めっちゃいいね、これ。普通にかっこいいと思う、これ。普通に自前で欲しい。サイズ感なんかさ、これぐらいのバーって感じで着るのもかっこいいし、首元の感じもね、なんか今っぽい。ただ個人的にやりたい、個人的に白いアウターを合わせたいだけで、ちょっと借りてきたんだけど、うわ、いいね、
キモいわ。いいね。めっちゃ、だからやっぱさ、白いコートってさ、なんか今年さ、すごいいいと思うんだよ。雰囲気もいいし。で、なんか全体的に淡い顔にして、靴と、この、トルネックとか、一緒に。めっちゃいいわ。カツオ、きれいめコーデも作れるんだよ。意外と。これ作りそうなんだよ、カツオ、こういうの。かわいいな。なるほどね。まあ負けないけどね。よし、ではね、コケのターン、早速着替えていただきましょう。ということで、佐々木くんのコーディネートが完成しました。こちらです。どうですか、どうですか。まあポイントはやっぱ綺麗めに行きたいって言ったんで、まあ本当に綺麗めというかちょっと可愛い系のコットンニットだね。これはコットンニットのタートルのものなので結構使いやすいと思う。でまあ軍パンを履かせて綺麗めに寄りすぎないようにね。でもちゃんとエナメルのちょっとレザーシューズチックなものをもともと履いてきてくれてたん でそれにこのちょっとボアのボリュームのある、まあ、ショート丈ってわけじゃないんだけどジャケットを着せるほどでちょっと、まあ、ヘビーアウターなんで本当に真冬でも多分こいつでいけるような。内側もねめちゃめちゃあったかいのがフリー素材だから、これはね女子受けも絶対にします。これ絶対する。で決め手はこのドライフラワードライフラワーです。これちょっともう今いっちゃいますよ。ちなみに600円。こんなのさ、エブ一人暮らし、いや違います、エブ実家か。でもさ一人暮らしでもさ車の中とかでもさプッシュボックスの上のところ絶対女の子あったらモテるよ。こんなのあったらこれ結構店舗でいろいろならんなんかもう、そうそう、なんかいやそれどこに咲いてんのその花みたいなやつも置いてあるから、ちょっとよかったら皆さんあのこっちの店舗新藤さん来た時にはこいつも見てほしいと思います。ただ今回はもうこれで僕勝ち確だと思ってるんでよろしくお願いします。それではちょっと4人で最終的な判決を見に行きましょう。はい、はい、というわけで、いやーなんだかんだでもう1時間半ぐらいですか。もう盛り上がりましたね。だからまあ盛り上がりましたね。もう結構すべて、ちなみにこいつ途中抜けて一服していってますからね。本当に、あたりどつき回しやろうと思うんですけども。はい、というわけで、いかがでしたか。シンプルな感想としては、うん、よかったら、いや、あの普段発想がつかない着こなし方だったり、はい、また勉強になりました。真面目なコメントありがとうございます。いつもふざけてあの服を選んでは はい、お願いします。まあこう人にこう服を選んでもらうっていう機会がなかなかないんで、まあそうだよね、普通にそうだよね。確かに、うん、逆に言えば我々もないからね。なんかまあね、確かに、うん、すごい楽しかったんで本当によかったです。いや、本当にそれで俺たちもね、すごい楽しかったね。ありがとうございます。ところで気になるところなんですけれども、まあ、ショッパー持ってるんで、ね、ショッパー持ってるんで、ね、多分買ったと思うんで、何で何で買ったのか、誰か買ったと思うんで、ちょっとほら、やっぱお互い選んでるからね。そうだから俺たちが選んでくれたものを、まあ、買ってくれたのか、でも全然違うもの、ね、違うものを買ったのか、ちょっと気になるんで、ちょっと見せてよろしいですか。じゃあ、ミュズ君の方からお願いします。はい、あキャッツパーカー、これ普通にパーカーベストっていう形なのかな、うん、これ普通に、ああこれね、これもう普通に多分ネオンサインさ、これ普通に作ってるから多分この形ね、まんまあるね。原稿でもやっぱ出てるようなね形のもの。なるほど、ネイビーネイビー。まあまあ、まあ、今回はまあ僕の入ってないけどまだまだ期待は持てると思うんでそこはまあちょっとね、これ最初に見つけたら小木さんだから。そうだよ、そう、あ、大きい声大きい声で緊張迷惑になっちゃうよ。俺が着せようと思ったらこいつパクってったからね。最初にこうデート組んでるのにあれ使わないのかなと思って、違う、じゃあ俺使おう、こっちで使おうと思って残しといたらね、こいつ
俺が佐々木さんと話して、佐々木さんとは話して、いや着てほしい、じいちゃんとこ着るみたいな話してる時に、いいのがねえ。あ、これはでも2つあるかもしれないから、やっぱあのね、うん、まず1個目ね、このエルヴィンのフリーストップス、これアームホールもバカでかいね。俺買おうと思ったやつな、これ。かわいいね。買わなかったら俺買おうと思った。これかわいいよ。これいいね。なるほどなるほど。で、じゃあもう1つがえ、じゃあカツオシルは完全勝利ということで終わりました。また次回、違う視聴者の方をね、ぜひ含めてやっていこうかな。落としありませんよ、もうシンさんもショッパーですから。カツオさん、ここはどうでした？楽しかったです。楽しかった、はい、汗ということで、まあ、第2回と思うかな。2回ですね、うん、ブーマーズのコーデ企画ということで、また、まあメンズでもレディースでも、そうですね、ぜひあの DM とかしていただければ、うん、あの一緒に撮らせていただこうと思うので、ぜひお声掛けを。ぜひぜひ。女の子女の子ぜひぜひお願いいたします。お願いいたします。ということで、もしよろしければ高評価とチャンネル登録の方もぜひぜひお願いいたします。ということで、ブーマーズでした。